冷蔵庫の中に賞味期限切れの食材はありませんか？風水において古い食べ物は影の気を放ち、金運と健康運を劇的に下げます。冷蔵庫はあなたの財産を保管する金庫と同じ。火曜日の夜、賞味期限切れのものを思い切って全部捨ててください。冷蔵庫がすっきりすれば、無駄買いも減り、お金が貯まり始めます。